ゲームにあったみんなのトラウマ。カクレオン。ポケモン不思議のダンジョンにて登場するアイテム屋の店主。普段はアイテムを売ってくれる気さくな店主ですが、とある行為をしてしまうと豹変します。その行為とはいわゆる万引き行為で、通貨を支払わずアイテムを持って一歩でも店の外に出ようとすると、突然目の前にワープ高圧的に商品の値段を提示してきます。この半ば払えという脅しを無視するとプレイヤーを泥棒と認識して襲いかかってきます。カクレオンはシリーズのラスボスを軽く超える強さを持っているので歯向かったところで勝ち目は薄く、加えて逃げても数を増やして追ってくるので泥棒となった時点でほぼ罪と言えるでしょう。こうしてカクレオンはほんの出来心でアイテムを盗んだ、プレイヤーにトラウマを植え付けました。ちなみにカクレオンに倒されると手持ちアイテムをただの種にすり替えられるため、実は自分たちも泥棒なんじゃないかと囁かれています。